本当に買ってよかったアンダーアーマー、はい、もう今まで社長をはじめ、はい、男性社員、女性社員体験させていただいております。今回、はい、アスリート編というところ、はい、まずアンダーアーマー前に、はいはいはい、初めての着用した、まあ、きっかけだったりする。やっぱりあれのロングスリーブのいわゆるアンダーアーマーと言われるやつじゃないですか。インナー、それがアンダーアーマーだと思ってました。そのインナーっていうよりかはアンダーアーマーっていう商品と思ってたぐらい衝撃的とかインパクトが強かったのが、まあ、アンダーアーマーというのが僕の中に入り込んできた最初の始まりですね。それを着続けていった理由というか、はい、きっかけというか、そういったものってございますか。はい、着やすい。やっぱり服ってこう着心地がいいのがやっぱ一番だと思うんで、はい、着て気持ちいいというかストレスがないように着れるのが大前提にあると思うんです。で、あとはデザインが、まあ、僕自身もシンプルなの好きなので、はい、そういうデザイン性も気に入ってますっていうところで、お気に入りの一点というのをちょっと今日ご紹介いただきたいと思います。これでございます。着ております。この両サイドの長さも気になっちゃうけどぐらい。ありがとうございます。そこは基本均等にしてもらって均等にね、まあ、あのこちらにも置いていただいておりますが、このパーカーでございます。選ばれた理由というか、うん、これね、はい、深いですよ。まあもちろんいろんなシーンで着ていけるっていうところで打ち出しているとは思うんですけど、これなんと中が見えるかな、このモコモコ、ふわふわモコモコなんですよ。肝すごい、はい、なので日本の冬はこれ1枚で街歩いてますぐらいあったかい。すごい悩むんですよ、車移動の時って。暑すぎてもダメだし、かといって外にも出るし、そうで、どうしようかなって時にこれ1個着ればどこでも行けると。外も行ける、お家の中もバッチリ、もちろん車の中も全然行けると。競技では着てないですね今のところ。でもちょっと白買っちゃったんで、なんかその練習で着づらいってのもあるんですけど、ちょっと黒とかいいかもしれないですね。ちょっとこう走りに行く時とか、てか何でも行けるんじゃないですか。そうなると、他になんか言い残したか言い残したこと。この商品を買う方にちょっとおすすめとしては、はい、サイズを僕はちょっと一サイズ上げております、はい、っていうのはなんかその中がモコモコだったりするのもあって、こうピタッて着るのもいいんですけど、はい、余裕があると、はい、より着心地よくというかストレスなく着れるかなというワンポイントアドバイス付き。よろしくお願いします。